はい、OK です。撮ってます。大丈夫だよ。俺が口パクで喋ってる。忙しいですか。人がバタバタしてる。あ、そうそう。まあ休ませてるっていうのもある。で、来る予定だったやつが来なかった。それが2人一気に休んでちゃって。あとうちのエースの福ちゃんが今連休中。あ、そうなんですね。水曜日か。今日あたりはもうパートさんに任せてとか思ってたので、教育会館のバレエの発表会だったから。俺冒頭最初からですけど。最初からです。100年花火。2019年。2分ぐらい。はい。の練習。費用のところ。あ、そうですか。取りにくいと思うんですけど。近っ。うん。飲んでいいですか？近くていいと思いますけど。で、どうでしょうか。はい。あ、いいですね、いいですね。はい。チリバッチリ。早いんだよな、30分。あっという間ですね。年越しって何やったんですか？カウントダウンやったんですか？カウントダウンやりましたね。ライブで。やりましたけど、去年とちょっとうちのスタッフもちょっと違って、去年は結構みんななんかまあ暇だったのかなみんな出てきたんですよ。今年はメンバーちょっと新しいメンバーが変わったのがあって、あんまり無理しなくていいよって言うから、みんな出て本当にやりました。なんか正直に年末年始休まれちゃって。じゃあって結構暇な人来てくださいっていう。固定メンバーで暇な人来てっつって呼びかけたら本当に来た。伊藤君とか来てくれた。さすが。さすが伊藤。嬉しいな。はい、まもなく行きます。はい。100年花火2019ですね。はい。マイク近めでお願いします。はい。いきます。100年花火2019。はい、行きます。1月6日日曜日、時刻は6時30分になりました。毎週日曜日6時半といえば、今年も宇都宮花火大会のコーナー100年花火2019の時間となります。今年は、今回は新年第1回目の放送となります。宇都宮花火大会は市民ボランティアの手で作られている全国でも類を見ない花火大会です。これまで宇都宮花火大会を運営するボランティアの皆さんが登場してくださって、花火大会にかける熱い思いなどをこのコーナーで語ってくださっています。今回100年花火2019となって第1回目の放送となります。今日スタジオには
2019宇都宮花火大会会長の斉藤義則さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして2019宇都宮花火大会副会長の亀井浩一郎さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあ、いよいよ2019年になりまして、はい。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。会長副会長今日は揃ってはい。はい、第1回目の放送ということですけれども、まずは年が明けて心境などを伺いましょうかね。そうですね、もういよいよというか、まあ、はい去年ですね、18年終わってからもう僕と亀井さんなんかはもう8月からですね、来年どうしようかとかお話ししてたんで、まあ18のうちから19のお話をして、なんか今年なんだか来年なんだかなんだか分からなかったんですけど、まあこれで正式に今年という今年ですね、はい、はっきり言える、ね年になりましたんで、はいはい、また気持ちを改めまして、はい、やっていきたいと思います。はい。亀井さんはいかがでしょう、副会長。そうですね、はい僕は2年目の副会長になるんですけれども、やっぱり今年はですね、斉藤会長のすぐ下でですね、斉藤会長を支えるべくしっかりやらなきゃなっていう思いでいます。そして、2019年になるとですね、実はもうここから1年というよりはもう花火大会までですね、丸々あと7ヶ月、7ヶ月ですね、で、はい、花火大会花火が上がるって思うと、1、2、3、4、5、8月、そうですね、はい、そう思うともうあと半年ちょっとなんですよね。本当言いますね。ちょっとなんかこう焦る気持ちとこうはいはいはいやっていこうという気持ちで両方で今やってる感じですね。はい、頑張ります。頑張ります。さて年明けね、今までもいろいろ準備がもうされていて、はい、とはいえ、新年初めての、今年初めての初仕事というのが今日あったそうですけど、はい、そうですよ。会長その辺教えてください。二山神社でですね、はい、安全祈願をしてきました。これは多分2014年からですかね、毎年欠かさず、お正月に、リーダー以上の理事メンバーですね、揃って、祈願をしてもらいに行きました。安全祈願。安全祈願です。はい。はい。これはなんかこうあれですか、どうしてそこに安全がやっぱつくんでしょう。我々やっぱ NPO で活動してますけども、やっぱ安心安全な花火大会運営っていうのが絶対なんで、それはやっぱりないとその先にある子どもたちに夢と希望と感動っていうのはもちろんないと思うんで、まずそこをですね、はい、理事メンバーで固めて、はい、もう神様の前でしっかり僕の心の中でお願いしてきましたので、はい、もうバッチリです。はい。何人ぐらいでいらっしゃったんですか？13人ですね。はい。全員揃った感じですか、リーダー？全員揃いました。はい。はい。じゃああれですね、こう改めてこう心をこう引き締めてというか、身を引き締めて、はい。亀井会長、副会長、いかがでしょう、今日の安全祈願。いやもう本当斉藤会長がおっしゃる通りですね、新年1回目の全員理事以上が集まる会っていうことで。しかもなかなかこうスーツで集まるなんてこと見ないんですけれどもスーツなんですね。ここはですね年初一発目ということで、みんなスーツを着てですね、花火のバッジっていうのがあるんですけれども、それをしっかりつけて、清掃で、みんな心を清らかにスタートを切るぞっていうことで集まって行ったんですけれども、これは本当ここ何年か恒例になってまして。本当にみんなの心を整えるっていう意味でも、本当にいい機会を今回もですね、持てたなって思ってます。実際どういうふうにこう祈願されてこう進むんですか？予約をして予約っていうか、そうですね。ちゃんとなんていうんですか、中に入らせてもらって、しか言えないですけど、なんか紫色の首から下げてですね、あれですね。あれ多いですね。分かんないですね。よくね、初詣だと外からお賽銭を投げるじゃないですか。外からではなくて、本殿の中に入って、そうです、本殿の中ですね。はいはいはい。で、13人揃って。でその中の代表者が前に座ってですね、はい、
まあ皆さんで二礼二拍手一礼は一緒にしたんですけども、その時に何でしょう、毎年その14年からですか、開催されてますけども、今年改めて何かこうお願いしたことってありますか？そうですね、まあ、僕もまあここ何年か理事としてやらせてもらってるんで、まあ、その中までは何回か行ったんですけども、まあ、そのさらに先にですね、まあ会の代表として、まあ、座らせていただいたのは本当にまあ光栄なことでもあるし、またやっぱりしっかりやらなきゃならないっていうやっぱり責任感ですね、それはやっぱりすごく感じましたね。斉藤さんが一番前に代表として、まあ、あとは他の企業の方とか何人か代表の方がいて、亀井さんはいかがですか？そうですね、こう不思議なんですけど、やっぱり花火大会とかって僕たち当日まで精一杯準備して、で最後はもう天気だったりだとか、もうあとはもう来てくださったお客様のご協力だったりだとか、もう準備するとこまでは精一杯できるんですけれども、まあそうなるんですね。なんでもう本当に最終的にはこう祈るというか願うというか、まあそこに行ってしまうんですけれども、なんか今日神様の前に行った時にですね、2018の花火大会直前の時をなんかこう思い出すような気持ちもあってですね、もう本当心の底から本当安心安全、できれば天気でお願いしますみたいな重要ですね。そういうふうに言ってきました。そこの部分はもう本当に神頼みみたいなね、感じですね。さて、祈願祭も無事に終わって、安全祈願祭終わって、今年の抱負というかですね、花火大会に向けてなんですけども、花火大会のテーマがすでにもう決まっていらっしゃるということで、その辺も教えていただけますか？2019、第13回目となる、宇都宮花火大会、今年のテーマは絆にさせていただきました。絆、漢字一文字で絆ですね。まあ僕が携わっている理由もそうだし、まあ、ボランティアで復活してからの、宇都宮花火大会の歴史というのは、本当僕たち以外のですね、まあ、スポンサーの方だったり関係各所の方だったり、まあ、市民の皆様の、絆の歴史、いろんな方がこう力を合わせて、その結晶として花火大会ができているものだと思いますので、2019は、まあ、それをですね、さらに深く強く、絆をしっかりと皆様とですね、もっと強いものにしていきたいなと思って、絆をさせていただきました。絆というテーマはね、以前に出てたような出てないようなってね、よく言われるんですけど、あれこれあったよね、ないんですよ実は。まあ誰かこう絆にすればよかったなみたいなことは聞いたことあるんですけど、どうしても東日本大震災の後、絆というのがね、こう歌われてたのがあって、出ましたね、多かったですよね。僕も絆にしてからですね、テレビとか新聞とかで目がいっちゃうんですよ絆今年多くねみたいな多分それはもう自分の中で多分そういう絆に意識がいってるから、多分そういうのが自然と多く入ってくるのかなと思うんですけど、まあでも僕これ2017年の時にもう9年のことを見越してというか、まあ自分がその会長を背負うことになった時に、テーマどうしようかなってやっぱ考えた時に、絆でいきたいなと結構前から考えてたんです実は。テーマは一文字じゃなきゃいけない。それは全然まあまだないですけど、英語でもいいんじゃないですかねまだないですね。まだないですか。絆ということで、亀井さんはその、テーマに対してこうどんなふうに？いや斉藤会長からそれ聞いた時は、本当に斉藤会長らしいといいますかですね、人を大切にする、こうみんなでやっていくぞっていうのがすごく伝わりましたので、僕も精一杯絆花火協力してやっていきたいなっていうふうに思いましたし、あれまだ本当にまだ絆残ってたっけっていうのが率直な思いでもありましたし、いいテーマだなと思っています。あとはまあそういう意味で言うとですね、今年斉藤会長花火大会をこう始めるにあたってですね、
たくさんのメンバー募集してですね、たくさんのメンバーと一緒に、たくさんのボランティアの方と一緒に花火大会を作っていく1年にしたいっていうのも、やっぱりこう一つの方針として挙げられたんですね。なんで、なるべくたくさんの方にですね、花火大会にこう参加してもらえるような、そういう広報だったりだとかこう取り組みっていうのを僕も積極的にやっていきたいなと思いますし、そこの中でまた新たな絆が生まれていけばいいなっていうふうに、絆に関しては思ってます。はい、さすがですね。はい、いいこと言いますね。その他なんか長いようで短いような、ね、なんか準備期間もね、そうですね。はい、抱負とかあるいは何でしょう、意気込みみたいなのがあったら教えてください。先ほど上副会長がおっしゃってくれた通り、実は今年ですね、19年18年、先ほどお話あったように、雨で順延を経験したんですけども、やっぱそれは僕は一つの、ポイントだったのかなと。僕花火大会に関わってからですね、順延経験したことがなかったんですよ。そうなんですね。あれもやっぱ一つの、試練ではあったんですけども、やっぱそれをこう乗り越えて、さらにこう学んだところもすごくあるので、今年それをしっかりと生かして、18年順延したことを無駄にしないような、大会運営というのを考えていきたいしですね、それに伴って、会場をですね、やっぱり多くの、お客さんがですね安心して安全に見れる会場づくりっていうのを、実はもう取り組んでまして、そのために運営メンバーですね、目標150人、実は設定してます。で現段階で121人ですかね、集まってくれてるんですけども、もうちょっともう何人でももうちょっと入ってもらいたいと思うんです。それはその会場に来るお客さんに、安全に見てもらうための、運営の、ためにですね、集めたいと思うので、またそのテーマが絆なんですけども、そのメンバーの中でもこう絆を大事にしてもらうために、一人一人がですね目的意識をしっかり持って活動をしてもらったりとかですね、花火に関わることで常に学べたりモチベーションが上がったり、居場所的なものができたりですね、するといいなっていうのと、あとはそれぞれメンバーをやっぱ深く知ることで、またそこから新しいマッチングとか、出会いの輪が広がると思うんで、その辺をちょっと、今年絆、市民の皆様に対してもそうですけどメンバーに対しても、すごく大事にしたいなと思ってます。今日午前中がお昼前かな、桶田さんの番組に沼野さんが出られてたと思うんですけど、外からの風というね番組を桶田元会長ですね。そうです。桶田元会長のところにゲストで出てたのが沼野さんね。沼野さんは花火大会で今でも頑張ってくれてますし、彼女の今日のフェイスブックなんか見てるとやっぱり花火大会の経験を生かして自分のやりたいことを今一生懸命やろうって言って頑張ってたりとかするんですよね。なんか本当に僕たちそうしようと思ってたわけじゃないんですけれども、そんな風に思ってたんだっていうのがすごく嬉しかったりだとか、そういう仲間がねどんどん広がっていく花火大会になっていけばなと思いますんで、今日は沼野さんとそれから川島さん、そうですね、なっちゃんね、お二人、番組にね出てらっしゃいます。桶田さんの花火大会の会も順延になった会ですね。そうですね。それはそうですね。僕この時は全然携わってなかったんで。そうか。私はその時も携わってあと去年も携わってたんで、雨2回経験している。なかなかいない。なかなかいない。さて、その他ですね、今年新たに何かこう取り組みたいなと思ってらっしゃることとか言える範囲で結構ですので。そうですね、一つは、2018年、初めてですね2万発から3万発に、大きく打ち上げ発数を変えたんですけども、2019も、継続で3万発、3万発、いきたいと思います。
3万発は迫力すごかったですね。そうですね。はいはい。多くの方に本当に喜んでいただけた声をすごい聞いてますので、はい継続で3万発いきたいんですけども、うん僕たちはもともと3万発にしたのは関東一になりたいとか。日本で何位になりたいとかじゃなくて、3という数字にすごいこだわりを持ってですね、宇都宮花火大会が一度休止してしまった3年間、3年間悔しい思いをしたその3をですね、常に忘れないようにという誓いの意味での3万発なんで、それはもう継続でいきたいと思います。はい。その他何かありますか、亀井さん。そうですね。実は去年席の方を、私たちで販売させていただいたんですけれども、その販売分の席がですね、有料席が実はもう完売しちゃったんですね。あら。でこれは大変だぞっていうふうに思ってたんですけれども、そういう意味で今年もうちょっと有料席をちょっとだけ増やそうかなっていうふうに会長と相談してます。でその分ですね、じゃあ無料の席が減っちゃうんじゃないのかっていうのもあるんですけれども、なんとかしてですね、無料の席もどっかに広げられるように、今うちの会場チームのサッツなんかとね、今一生懸命地図を見ながら線を引き直したりとかしてるんですけれども、やっぱり3万発になってですね、3っていうのにこだわって行ったことなんですけれども、関東一いろんな方に注目してもらえるような花火大会にどんどんなってるなっていうふうに思うんですね。その分会場のことも考えなきゃいけない、安心安全っていうのはさらに考えなきゃいけないということで、そうですね、ぜひ仲間になってくれる人が増えればいいなっていうふうに、思っているところですね。いろいろね有料席いろいろな形で販売されてますけども、真っ先に売れちゃう席ってあるんでしたっけ？スペシャルカップルシートですかね。スペシャルカップルシート。ちょっとどういう席でしたっけ？それは2人掛けのですね、ベンチタイプの椅子がですね、2018だと300用意したんですけども、一番最初ですね。あそこに最低でも300組以上のカップルが座られたってことですね。なのでやっぱそこもちょっと増やしたいなと思いますね。なんか嬉しい悲鳴というかね。そうですね。もっとたくさんの方にね見ていただきたいなというふうに思います。でさて、その他あれですか、お知らせしなきゃいけないことね。僕の方からいいですか？そうですね。はい。副会長の方から。はい。じゃあ亀井から、ちょっとお話しさせていただきます。私たち宇都宮花火大会では一緒に花火を打ち上げる運営メンバーを募集しています。花火に興味があるとかですね、なんか今日のお話聞いててちょっと興味が湧いたとか、一緒に花火を打ち上げてみたいなっていう思いをちょっとでも持ってくださった方、誰でも参加することができます。ちょっと年齢制限等はあるんですけれども、そこら辺も含めてですね、一度ホームページを見ていただければいいのかなというふうに思っています。またですね、第3回目、昨年のうちにもう2回全体会議を開いてるんですけれども、もう2回すでにやってるんですね。2019年の花火に向けての第3回目の全体会議が1月の17日木曜日夜の8時から20時からですね、宇都宮市役所で開催されます。見学だけでも大丈夫ですので、興味がある方はぜひ、お越しいただければと思います。またですね、一度本当にホームページ覗いてください。いろんな形でですね、その全体会議のことも発信してますので、またわからない方はメールでですね、いろいろお問い合わせいただければこちらからもご紹介できると思います。またですね、今年も去年、例年ですねやっています2019年度のイメージソングの募集が、もうすでに年末から始まっています。締め切りが2月の24日ですね。今着々と曲も集まってますので、ぜひお願いいたします。また明日明後日1月8日からは2019年度のイメージガールの募集も始まります。こちらもですね2月の24日までの募集となっています。合わせてですね宇都宮花火大会の公式のホームページを検索して見ていただいて、ちょっとでも興味ある方ぜひ応募していただければと思いますので、よろしくお願いいたします。
あとは本当に一緒にできるメンバーの方ぜひぜひ会議の方に来ていただければと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、亀井からは以上です。亀井会長ありがとうございます。ありがとうございます。ここでメッセージ一つ届いてます。ラジオネームゆうべんさんから届いてます。こんばんは。こんばんは。こんばんは。昨夜僕のスマホに道場塾緑地のクリーンアップに関するメッセージが届きました、早速申し込んだのでありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。去年も栃木市から参加しましたが真冬の冬仕事は得意です。いただきました。頼もしいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。さて、今年も、明けてもうすでに6日経ってます、ね、あっという間に、ね花火の準備も、過ぎて本番に、ね、向けて頑張っていただきたいと思いますけれども、さて新年第1回の、ラストコール、斉藤会長お願いしたいと思いますが、もういいですか。はい、それでは100年花火2019はここまで。また来週。バイバイ。ありがとうございました。あっという間ですね、これね。ありがとうございました。なんかもうちょっと喋り足りなかったですね。いやまあちょいちょいやと出してもらえば。ありがとうございました。本当初ですね、一瞬でやるの。ね、本当ですね。雪焼けですか？違うんですよ。風ダメなんですよ。乾燥とかで。ああ、そうなんですか。全然ここからゴーグルで焼けてるのか。本当ですか？急に雪焼けって言ったんですよ。雪山焼け。雪焼けかと思った。そう。本当だ。今気が付いた。これちょっと話したかったな、リーフレット。これ去年の会長が書いてくれたんですよ。あ、そうなんですか。松本さんが。上手なんです。ご自身、去年のもご自身で書かれてますか？去年はそうですね、最初の第1弾の時はそうですね。で、2回目の時は変えたんですけど。ありがとうございました。ありがとうございました。